今ご紹介いただきました新谷です。貨幣とは何かというときに、まずですね、私は民族学ですから、民族学というのは民族伝承学、トラディションのロジカルな研究なんです。多くの人はね、フォークロアと言ってるんです。フォークロアなんて学問は世界にありません。日本だけですよ。フォークロアっていうのはロジックじゃないでしょ。フォークというのは庶民の、ロアっていうのは知恵とか物語とかね。これ新しい近代科学が生まれていくときにイギリスでできた英語なんです。フォークソング。そもそも宗教というものは死の発見、死は事実だとみんな思ってたんです。死ぬからだって、そこ死んでるから。でも事実死んでると言って見えてるけど、でもちょっと哲学的に考える、あのデカルトじゃないですけれども、すると死っていうのは人類だけが理解できる現象なんです。これを犬や猫は死体を見ても、あ、死んだというのが理解できない。どうやればいいか分かんないし、何もしない。だから葬式もしない。もちろん墓なんか作らないですね。だから結局のところ、私たちがいろいろ葬式のことを研究している間に、実は死というものは発見された文化なんだと。これは死は、汚れを、貨幣は汚れを宗教因する磁石なんですと。だから宗教的な存在は貨幣を集めて、それでどうするかというと、神や仏に備えて、そして神や仏がその人々の罪汚れをきれいにする、ピュアリファイド、洗い清めるのが貨幣なんだと。だから宗教とは集金掃除であるけど、ほとんどの罪汚れの悪い犯罪を犯したあらゆる人の罪汚れを大掃除してくれる浄化装置なんだと。きれいにする浄化装置、浄化装って言うと気持ち悪いんですけど、浄化する装置なんですね。これが神社であり、お寺であり、教会なんです。でフランスのどこ行っても全部お金を出させますよ、あのミサの時なんかは。コインですよ、その代わり。コインというのはね、大金じゃないんです。だから基本的にはコインというのはこうチャリンチャリンと投げるんです。これは備えてるんじゃなくて、自分の災いとか嫌なこととかを全部コインに託して捨てるんです。ですから考える時に、ここにありますように、まずこのページで言えば、この右に行って斜め降りて右に行くっていうことで見ていただければ、矢印、お金は微妙で不思議ですね。ピンさせてなきゃいけないという人がいます。なぜでしょうか。それは磁石としてので、なんていうの、電池が高いからです。ピン札の方がスマホでも充電できてるんですね。これくしゃくしゃになるとだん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 減ってるんです。だから人にあげるときにくしゃくしゃのあげるのは良くない。これ日本人が貨幣というものとあまり接触のなかったうぶな国民だからです。皆さん貨幣と出会ったっていうのは少ないと思いますよ。私も貨幣と出会ったと思ったらあっといなくなりました。やっぱり貨幣というのは入ってくるけどすぐ出てくるんです。で日本人は大体昔は農家だったらお米で払ったり、ほとんどですね、借金で大国帳につけておいて後で払えばよかったことが多いんですね。だから貨幣の現金でやるというのは三井の商売と江戸時代に言いますけど、農産業村までは高度経済成長まで現金を使うような生活はほとんどなかった。わずか学校の月謝とかですね、文房具代とか、これは必要だったんです。でも飲み食いで貨幣というものがなきゃいけないというのは、大体子供で小銭を持って店で買い食いをする子は悪い子だったんです。だからそういう歴史が日本各地長かったんです。ところが都市の子供は小銭もらって遊びに行きますよね。ですから日本各地は農民が 180% いましたから、貨幣にまだウブな国民なんですね。ところが大陸、ユーロ、アジア、それもちょっと違いますね。
早く聞きますね。で、財布はだから紙幣を揃えて入れてるのが好きな人いますよね。俺そんなことないって言ってました。中に綺麗に揃えてる人います。みんな覗いちゃいけないんですけど、人の財布は。で、札びらを切る人は嫌われる。お金の話はあまりしない。だからここでいくら あのペイですかって言った途端に、あの人下品ですね、もう二度と大田区はあの人に関わらない方がいいって言うんですよね。で、お金は欲しい、でもお金って汚いっていう。で、金儲けは癒し、金に汚いやつという言い方をします。これはおそらくアメリカ人は言わないんじゃないですか。なんだってって、彼らはマネーゲームの国ですから。日本はだから一番困ってるのは信用と、老舗の信用というものを全く数えないような経済がアメリカ経由で入ったからです。だからどれだけの資産を持ってるか、今いくらの金になるかような指標しかないんです。で、お金についてみますとね、私やっぱりまともな先生っていうのに出会ったんですね。貨幣のことを考えてて、私はね、こうやってどうもお金を、金物を買うためのものだと思っていたら、実はですね、罰金とか退職金とか慰謝料とか、罰金で犯罪変えるの、じゃあここで今人を殺すけど100万円でいい、おかしいですよね、それはね。だけどお金の機能には物を買う道具以外の機能がある。これは民族伝承、しきたりや習わしの中にあるんです。ですからそれを見ていくと、どうも貨幣は犯罪の罪汚れも清める、貨幣は人間や組織との縁を切る、貨幣は物品の贈与の恩も無化する。物をもらったら何かで物を返すんです。金で返したら大変失礼です。物をもらったら物を返すんですね。なぜ民族伝承伝承があるかというと、自分が自分であるための存在証明だからです。祇園祭りはなくしてもいいんです、京都の人たちに。でも祇園祭りのない京都って、京都じゃないと思う人たちが圧倒的に多いからです。やっぱりですね、民族文化、民族伝承文化、伝承文化というのは、自分たちが自分たちであるために、しかも自分が今生きてるだけじゃなくて、先祖代々とか先輩から我慢しながらコロナの中でもこの祭りを続けてた先輩がいる。それがしばらく治った後には、あの時の苦労を持って我々で止めるわけにはいかないというようになっていくんです。これがね、あの伝承の力なんですね。でも変わっていかざるを得ません。なぜかというと、もうそんなの無理、人間も変わったし、だってこと、何を残し何を伝えるかをすごく現場では頑張ってますね。この貨幣の変わらない部分っていうのはかなりコアな部分です。貨幣が貨幣であるためにはほぼ変わらないでしょうね。で、その使われ方っていうのは簡単ですね。元は金じゃなきゃいけない、銀じゃなきゃいけないとか。でもこの間、田舎の人、田舎の若者たちみんな銀行員になっててですね、最近の銀行員ってお札数えたことあるか、昔は数えさせられたんぞって言ったらですね、今数字ですから、もうこれで済みますって言ってね、面白くねえなお前たちはって先輩の銀行員が言ってました。最初にこれ数えるの大変だったって言ってましたね。そういうのがありますのでね、変わりますよ。それはなぜかというと、まあ、周りは分かるように、貨幣とは素材に本質はないんです。素材が本質だったら、絹なら絹、あるいは金なら金を貯めとけばいいんです。でも、貨幣の本質は素材ではない。そのフォルム、まあ、ユニフォームみたいなものですね。つまりですね、フォルムが本質であって、素材はいくらでも変わる。貨幣というのは2つの系統がありますね。1つは中国系の小安貨幣。この特徴は円形で穴が中に入っている。その穴というのは小安貨幣の助成器の象徴であるということなんですけど、それを考えて50円玉や5円玉使っている人はゼロだと思いますね。歴史の伝承というのはそういうところにありましてね。じゃあ次、やっぱり顔をその肖像にする、これをヨーロッパ系のエレクトロン貨幣の流れなんですね。そしてこのギュゲスという新しい王は姿を見せないようになった。自分の顔も見せないし、財宝も見せないし、王妃も見せない。つまり見せない王に変わった。そして見せない代わりに、私がここを支配していると見せる道具として貨幣を使ったと。こういうことが
ヘロドトスの歴史とかプラトンの国家に書いてある。これがずっとヨーロッパの金貨とか貨幣の流れで、そのヨーロッパ貨幣が日本に入ってきて福沢諭吉になってみたり夏目漱石だったりして、今何になってるか よく分かんないですね。そういう貨幣の流れがありまして、世界でこの2つですね、ワシントンの1ドルだろうが、みんな一緒ですよね、はい、というわけで2つあるんですね。そして貨幣はその誕生の原初から、つまり王を殺して自分が隠れる道具として隠して貨幣で自分を見せたというところからしても、あるいは親戚時代 の死者の股間であるとかお腹とか口の中から小安貝という女性器の象徴が出ているように、道具が出ているように、貨幣というものは死を宿していると、そこから生まれた王の道具であると。だから王という権力が貨幣を発行できるんですね。貨幣を発行できるというのは誰でもできるでしょうというのはそうはいかないわけです。要するに貨幣はあらゆるものを殺すんです。そういう道具だということで、なんか貨幣って気味が悪いよね、欲しいんだけどっていう不思議な気持ちが貨幣にまつわりついているってことなんですね。貨幣は死の汚れを宿しているということからすると、その汚れ、汚いとはどういうものかというのを概念化してみます。するとこれをカタカナで分析概念としての汚れという言葉を設定します。それは死の汚れが基本ですが、死に至る手前の貧困とか暴力とか犯罪、罪汚れとかですね、あるいは糞尿とか血液とか体液、赤とか爪とか髪の毛、髪の毛も生えていれば綺麗ですけど、ラーメンの中に入ったら一本でも嫌ですね。やっぱり汚れというものはどういうふうな形で出てくるかって、大体やっぱり死を連想させるもの、そして不潔で危険で強力で感染力のあるもの、これを汚れというふうにくくってみると、これは実はパワーオブです、死の引力。死というのはただ死という現象じゃなくて、そこから引っ張り込もうとする力があるという観念がどうも人類は持っている。私はそこで汚れとイタリックで書いてパワーオブデスという意味だって言って、それが腹へ清まれると、腹へ清められるとパワーオブライフに変わるんだ、縁起物に変わるんだというメカニズムが日本の民族から読み取れるんだよって論文書いてたんですね。汚れには対概念がある、それはパワーオブデスに対するパワーオブライフ、それがカタカナの神だっていうのが私のその論だったんですね。でここにありますように、汚れは死の汚れで、これは腹へやらなければこれは放っておけない、だって死に引きずり込む力がずっと継続してますからね、引きずり込んでやがて引っ張るという力があるというのが民族伝承の中の一般のしきたり、あるいは何て言うの、習わしの中にある観念なんですね、感覚であり観念なんです、日本の。そこでところがその汚れはだから腹へやるしかない、ところが腹へやったら清めることはできないんです、汚れを腹へやる、外へ出すしかない。そうするとその汚れはですね、無価しないで価値が逆転して神へと変わるんです、生命力へと変わる。神社で賽銭投げるのも実は腹へ清めである。何よりも古事記日本書紀の神話で、あの汚い黄泉の国から帰ったあのイザナギの御事が汚れたっていうんで、目を洗った時に、左の目を洗った時にアマテラスが、右の目を洗った時にツクヨミが、で刺繍を嗅いだ花を洗った時にスサノオが生まれたっていう神話があるんです。これまさに死の汚れの払い清めによって神が誕生するっていうことを神話の中でメッセージに置いてあるんですね。